はい、セリカさんです。今回は HG ガンダム F91 ハリソン・マディン専用機を製作していきます。このガンプラを使って100均のプラモ用マーカーがガンダムマーカーエアブラシシステムで使えるのかを塗装実験していきます。ついでにクレオスから新発売されたメタリック塗料もどんな見た目なのか色々と実験していきます。それでは早速作っていきましょう。いきなりですが仮組みの状態を確認します。シーブックの F91 と違ってこちらはブルーが基本の色となっています。2013年に販売されたガンプラなだけあってパッケージの絵と比べると足りない色が多いです。でもこの仮組みを見た時にこれはこれで渋くてかっこいいと思いました。昔の HG ながらベスパーを前後に稼働させられてちゃんと手で握らせることもできます。横方向にも動かせて稼働範囲は大きいのでポージングさせやすいです。 F91 といえばこの武装なのでしっかりとした構造なのは嬉しいですね。軽く確認が終わったらパーツを分解して塗装前の作業をしていきます。まずは合わせ目を消すためにガイアノートの瞬間カラーパテを使います。実は2年くらい前に買った商品で年末の大掃除をしていた時に引き出しの奥から出てきました。まだ使えるのが気になったので試してみます。いきなり使うのは不安なのでどんな状態か確認します。見た感じまだ使えそうですがこんなにドロドロだったのかよく覚えてないです。もうちょっと粘性は低かったような気がしますがとりあえずガンプラに使ってみましょう。肩のパーツは合わせ目が出るのでこのパーツで試してみます。合わせ目が出るところにパテを塗っていきます。多めに塗ってパーツ同士を組み合わせた時にパテがパーツ表面からはみ出るようにしておきます。パテが乾燥したらはみ出た部分を削るのでとりあえずはこのままにしておきます。瞬間硬化スプレーがあればすぐに硬化できますが持ってないので2日放置しました。パテが乾燥したら余分な部分を削ってきれいにしていきます。パテがはみ出ていてヤスリで削るのは大変なのでデザインナイフで大まかに削っていきます。パーツに深い傷をつけないように気をつけながら作業します。デザインナイフである程度削ったらヤスリで整えていきます。ヤスリは400、600、800番の順番で使っていきました。今回はサフを外装パーツにやる予定なので800番ぐらいで傷はだいたい消えるだろうと思ってこれくらいにしておきました。作業が終わったパーツがこちらです。隙間にパテが入っているし触った感じ引っかかるような感触もないので多分大丈夫だと思います。サフを吹きかけてみないと最終確認ができないのでとりあえずはこれで終わりにしておきます。次にベスパーのパーツを加工していきます。ベスバーの後方のパーツですがここの外装パーツの合わせ目消しをすると後から組み立てができない構造となっています。このままだと合わせ目消しができないので簡単に加工します。まず外装パーツの加工ですが真ん中の大きなダボ穴とピンを切るだけです。これがなくても内部フレームとの摩擦で位置は固定されるのでなくても問題ないです。ダボ穴の方はいきなり根元から切るとパーツが割れるかもしれないので少しずつ切っていきます。周囲の小さいダボ穴は特に影響はないのでそのままにしておきます。次に内部フレームの方を加工します。ここの出っ張りが邪魔なので根元から切り取ります。根元から切らないと後から組み立てにくくなるので切る場所には注意してください。加工したらちゃんと組み立てられるか確認します。外装パーツはこれらの加工をしたことで後からでも組み立てできるようになりました。外装パーツを組み立てた後に内部フレームから切断した出っ張りを取り付けます。固定されていないのでかなりゆるゆるですが最終的に接着剤とかで固定すれば大丈夫です。これで後方の加工は終わりで次にベスバー前方の部分を加工していきます。ベスバーの前方は内部フレームの溝に外装パーツのピンを合わせて前後させる構造になっています。外装パーツのピンを切るのが簡単ですがそのピンを切ってしまうと内部フレームの位置が固定できなくなります。なので内部フレームだけ加工していきます。これもやることは単純で内部フレームの溝の先端をデザインナイフで切るだけです。この加工で外装パーツのピンを切り取ったところから溝に入れられるようになります。細かい場所なのでニッパーよりデザインナイフやカッターを使った方が作業しやすいです。加工が終わったらちゃんと組み立てできるか確認しておきます。ピンと溝を合わせるのが少し難しいですが後からでもしっかり組み立てることができるようになりました。ただ外装パーツを前方に引っ張りすぎると取れちゃうので稼働させる範囲だけは注意ですね。あとは外装パーツも肩のパーツと同じようにパテで合わせ目消しをして作業は終わりです。次に塗装をしていきます。新発売されたメタリック塗料は初めて使うのでどのサーフェーサーが自分のイメージ通りになるのか先に確認しておきます。グレー、ブラック、シルバーはサーフェーサーですがホワイトのサーフェーサーがなかったので普通の塗料で代用しています。実験はランナーのタグにサーフェーサーを塗って最後にメタリック塗料を吹き付けます。大まかに確認できればいいので筆でやっていますがちゃんとパーツに吹き付けるときはエアブラシでやります。テストピースができたら最近発売されたクレオスのベルベットカラーのブルーを使います。他にもレッドとグリーンがあるのですが今回のガンプラでは使わないので買わなかったです。塗装してみた感想ですがあまり隠蔽力は強くなく下地の影響をかなり受けやすいです。7回ぐらい重ね塗りをしたのですが最初の方は本当に色がしっかり発色するのか不安になりながら塗装していました。隠蔽力は弱いですが自分好みの色に調整しやすいというメリットもあるのでその点では一長一短ですね。下地の色は左
左からグレー、ホワイト、シルバー、ブラックの順番に並んでいます。見た目通りかなり下地の影響を受けるので、下地選びはかなり重要です。この塗料に関しては絶対にテストしてから塗装することをお勧めします。どの下地が優れてるとかはないですが、個人的にはグレーの下地が完成のイメージに近かったので使いました。確認が終わったのでグレーのサフをエアブラシでパーツに吹き付けます。いつもはクリアカラーのガンプラばかり作ってて、サフを使うことがほとんどないので楽しかったです。全く違う色に塗装されていくのを見ると面白いですね。サフを吹いて2日乾燥させたらベルベットカラーで塗装していきます。濃い色にしたかったので7回ぐらい重ね塗りをしました。全部のパーツを同じ色の濃さに塗装するのが少し難しかったです。ちなみに軽い比較のために2回塗装したパーツと7回塗装したパーツを写しておきます。塗料の濃度や1回で吹き付ける量とかにもよりますが、こういう性質の塗料だという参考にしてください。塗装した見た目はかなり良くて、個人的には気に入ったので買ってよかったです。ガンプラは完成してないですが、先に吹き付けるトップコートも実験をしておきます。この実験もランナーのタグにグレーの下地とベルベットカラーを塗装してから、光沢半光沢艶消しの水性トップコートを吹き付けます。それでは結果を見てみましょう。左からトップコートなし、光沢半光沢艶消しの順番に並んでいます。3種類とも見た目の差がかなりあって、それぞれ好みが分かれそうです。トップコートなしでもいい色なので、あえてトップコートをやらないのも良さそうです。下地や色の濃さとかでも変わってくると思うので、トップコートをやるならテストした方がいいです。個人的には半光沢が気に入ったので、全部の作業が終わった最後に半光沢のトップコートを吹き付けます。外装パーツの塗装が終わったら100均のセリアで買ったプラモ用マーカーがガンダムマーカーエアブラシシステムに使えるのか実験していきます。マスターグレード100式の製作でもこのマーカーを使っているので、コメント欄の URL からご視聴お願いします。ここからは塗装の準備をしていきます。エアブラシにマーカーを取り付けるのですが、マーカーが細くてこのままだと固定できません。なのでマスキングテープを巻いて太くしていきます。4周ぐらい巻けばちょうど良かったです。マスキングテープを巻きすぎるとマーカーを固定するところに負荷がかかりすぎて壊れるかもしれないので気をつけましょう。マーカーが固定できるようになったらランナーのタグでテストします。エアブラシにはクレオスのエアカンを使っています。吹き付ける粒子が粗いですが一応使いました。1回だけだと粗い見た目になるので、何回か重ね塗りをして綺麗にする必要があります。塗装することが確認できたので内部フレームを塗装していきます。内部フレームはさっきと同じガンメタルのマーカーを使っています。このエアブラシは気軽に綺麗に塗装できるのが一番のメリットですね。ただエアー缶でやるとすぐに缶が冷えて圧が安定しなくなるので、どうしても待ち時間が出るのが難点です。全塗装には向かないけど簡単な部分塗装には便利な道具なので上手に使い分けましょう。外装パーツにはゴールドとシルバーのマーカーをエアブラシを使って塗装していくのですが、その前にマスキングをしていきます。映像のように肩にある91の文字部分はマスキングテープでやろうとするとなかなか難しい作業です。こういう時は付属のシールを使って簡単にマスキングしていきます。使うのは91のシールではなくその周りなので、切り取れる範囲でデザインナイフとかで切り取ります。なるべく大きめに切り取るようにするとこの後の作業が少しだけ楽になります。あとはこのシールを肩の文字部分に貼って、その周囲をマスキングテープで覆えば簡単にマスキングできます。シールの周囲をマスキングテープで覆うので、このためにシールはなるべく大きめに切り取るようにしました。付属のシールを使えば簡単にマスキングできる時もあるので、使えるものはどんどん使った方が効率が良くなります。マスキングが終わったらエアブラシシステムで塗装します。このガンプラのホワイト部分はシルバーで塗装します。動画にはしていませんが、イエロー部分はゴールドで塗装しています。塗装が終わったらピンセットでマスキングを慎重に剥がします。もしかしたらもう一回シールを使うかもしれないので綺麗に剥がしていきます。だいたい良かったのですが、マスキングに隙間があったみたいで少しシルバーがついてしまっているので、それを落としていきます。このマーカーはマジックリンで落とせるので、綿棒にマジックリンを含ませて優しくこすって綺麗にします。シルバーは割と簡単に落ちるのですが、ゴールドとガンメタルは落ちにくいです。なのでこれらを塗装するときは特に気をつけてマスキングして塗装しました。綺麗に落ちたら塗装は終わりで、最後の組み立てをしていきます。ベースバーの組み立てですが、外装パーツは先にテストしていたので問題なく組み立てることができます。気になった点があるとしたら、内部フレームを塗装したことで厚みが出たので少し入れにくくなったぐらいです。逆に塗装してパーツの厚みが出たおかげで、内部フレームから切り取ったパーツがしっかり固定できるようになっていました。パーツを振っても全く落ちてこないぐらいしっかりと固定されています。接着剤で固定しようと思っていたのですが、ちゃんと入ってくれたので何も作業する必要がなくなりました。最後に半光沢の水性トップコートを吹き付けます。エアブラシの掃除が面倒なので本当はスプレー缶でやりたいのですが、外が寒くてどうしても室内でできるエアブラシでやっちゃいますね。トップコートが乾燥したら組み立てて完成です。それでは完成品を見てみましょう。
仮組みの時より細かい色が増えたので見た目の印象がガラッと変わりました。ベルベットカラーの塗料は落ち着いたメタリック塗料なので渋めに作りたい人にはおすすめです。もし派手にしたい場合は光沢のトップコートをすればすごく派手になりそうなので、この塗料だけでも色々と遊べると思います。セリアのプラモ用マーカーもそこまで派手な見た目ではないのでベルベットカラーと程よく合っているのでちょうど良かったです。塗装はしましたがベスバーの展開はもちろんちゃんとできます。ただ全塗装した時って傷をつけないように動かす必要があるのでかなり神経を使いますね。しかも撮影のためにカメラ越しで動かしているのでかなりビクビクしながら動かしています。ベスバーの可動範囲限界ぐらいまで動かしてみました。これぐらいまで動かせるので HG ながら十分な可動範囲です。ベスバーの内部フレームを少し加工していますがパーツの緩みは脱落しないでポージングを取らせることができています。ちょっとぐらい加工しても割となんとかなったりするのがガンプラのいいところですね。エフェクトパーツはビームサーベルが2本とビームシールドが付属しています。シーブックの F911 と同じグリーンですが共通のパーツなのかはわからないです。ちなみにブラックライトで発光してくれるので蛍光塗料とかで塗装する必要はなかったです。最後に全武装を展開した状態を映しながらこの動画を終わりにします。ここまで見てくれてありがとうございました。このチャンネルではクリアカラーガンプラをメインに色々な実験をしながら動画を投稿しています。チャンネル登録前に他の動画も見ていただけるとプラモ作りの幅が広がります。それでは次の動画でまたお会いしましょう。